こんにちは、隙間のリリーです。未来のためのハワイ語ミニ講座の番外編として、今日は Zoom でお届けしている未来のためのハワイ語文法、Zoom 講座のご紹介をしてみたいと思います。Zoom でお届けしている講座、未来のためのハワイ語文法は全12回の連続講座になっています。ハワイ語文法の基礎的なところを1年間でたどりながら、その都度未来のためにここを知っておきたいなというポイントを解説しています。前半文法の解説をして、後半は実際にメレのハワイ語を読むという仕方で解説しているんですけれども、第1回目は、へで始まる説明文の解説をしているんですけれども、一番基本中の基本、不定冠詞へと、そして定冠詞か、けっていうのは、どういう使い方をするものなのか、どういう働きをする言葉なのか、そのあたりから解説しています。第2回目では、おで始まるイコール文。こういう名詞の主語なんかについたりするので、こういう主格マーカーなんて言い方をされることも多いんですが、おっていうのはどういう言葉なのか、そもそもどういう働きのある言葉なのかというところから解説しています。そして実際にメールではどんな風におが使われているのか、複数の命令を取り出して、それぞれ解説しています。メールで学ぶハワイ語とは違って、メールのためのハワイ語文法講座の方では、一曲を読むということはしないんですけども、文法については、ある程度体系的に積み上げる仕方で解説しています。私のブログの方でご案内してますので、よかったらそちらの方を見ていただけたら嬉しいです。メールを読むためのハワイ語ミニ講座番外編終わります。